皆さんこんにちは。タロット使いのイマンです。ご視聴くださり本当にどうもありがとうございます。今日は復縁したいお相手のあなたへの気持ちの変化をカードを通して見てみようと思います。使用するカードはこちらのハートオラクルと、私がいつも占いをしておりますマルセイユタロット、そしてプチルノルマンカードです。今日は光の守護者のカードを引きまして3択ご用意しております。 A にはこちらのイシスが出ました。 B にはレディポルシャが出ました。そして C には観音が出ました。どれかピンとくるもの、気になるもの、お好きなものございましたらお選びくださいませ。 A のイシスをお選びくださいました方の分から開いてまいります。はい、ではこちら、一番今から遠い部分ですねのお相手のお気持ち表しています。はい、 Reach out ですね。はい、お相手はこれ男性であれ女性であれなんですけれども、たくましい方ですね。たくましく能力もおありですね。で意志が強くてちょっとやそっとではくじけないような方で、その息とか意気込むとかそういう息ってあるじゃないですか。その息がある方でね、なんかあなたにはそれらを見せたいっていう方がどうも勝っていて、でパートナーとして頼ることができなかった、なんか良いところを見せたいっていうか、でどうしても頼ることができなかったと伝えていますね。このねカードのこちらの手なんですけど、これ人の手なんですよね。で階段のようになっておりますでしょ。人の手でこうやって助けとか支え、そういうのがあってこそ上へ上へとこう登っていけるのに、その助け手が言えなかった。でお相手はそんなことよりもあなたにはこの手になってもらうよりもこのように座っていてほしかった、そういうふうに言ってますね。でそれゆえに達成ができなかったっていうふうに言っているんですよ。達成っていうのはあなたとの関係なんでしょうかね。それとも何か達成したいものが、終わりな方だったんでしょうか。まあ、小さなゴールとかもございますよね。はい、ちょっと次も見ていきますね。はい、はい、社員、良くなってますねこれより。はい、これはタロットでいうところの太陽のカードなんです。強いカードですね。で分かるのは突破口を見つけたと。とってもこのポジティブでパワフルな太陽のエネルギーの中にもう包まれていますよね。で刺激を受けてそのお相手の潜在能力っていうものが解き放たれている感じですね。なんかリーチアウトで達成できなかったこと、そんなことが今ではこの時には達成できなかったっていうふうに思っているのが今では達成できるの、その今ではというかこの次ですね、では自信に変わってるんですよね。達成できるっていう自信に変わっている、とってもいい感じですね。とってもいいですね。でこのお相手のね社員です、お相手自身のこの光と輝きで波動をぐっとこう上げてあなたを引き寄せたいっていう願望が伝わってくるんですよ。これはこの ご本人が波動を上げて、引き寄せるぞってそういうふうに思っているわけじゃないんですけれども、こう魂が知っていることなんですよね。で自然となさっていることです。で伝わってくるのはお相手にとってあなたっていうのは眩しい人なんですよ。もうこんな感じなんじゃないですか。眩しい人なんですよね。で人というのは波動とか波長の似通ったような人とか物事を引き寄せるんですよね。だからこの方が自分の人生がなんか調子がうまくいってないみたいに、そんな状態だとあなたとは合わないっていうふうにどうもどこかで感じてきたんですよね。調子が悪いとこんな眩しい人とは合わないっていうのがどこかあっ
て、でやっぱり自分も同じようにっていう、あ、そんな気持ちからここであなたを頼ることはできなかったのかな。ちょっと次も見ますね。はい、もうより今に近いところですね。はい、はい、これも強いカードですね。コントロールですけれども、こちらはタロットでいうところの力です。強いカードですね。でもね、これ本当に力っていうこのタイトルじゃない、力のカードなんですけれども、大変平静なイメージですね。気持ちが落ち着いている。で、焦りは感じておらず、むしろ余裕があるって感じですね。うん、で、力っていうのは使い方によっては、暴力とか圧力ね、力のつく言葉っていっぱいございますよね。暴力とか圧力にもなるんですけれども、今はね、なんかあなたに対するこのいい影響力とか、あとはね、自己制御力、いわゆるセルフコントロールですね、そちらに使っているっていうことが伝わってきますね。でね、お相手はもしもね、今あなたに対して何の行動も起こしていない、ね、もう全く連絡も取れてないとか、そんな状態であっても、これなんかね、相当強い念のエネルギーっていうのが図らずも送られてますね。こう送ってやるっていう、そういう気持ちではなく、思いが強いので送られてますね、こう自然と。だからこそあなたもなんかお相手がやっぱり気になると思うんです。で、この動画も見てくださってるんじゃないかなと思います。あなたがちゃんとキャッチしてるってことなんですよね。はい、で、マルセイユタロットにも聞いてみますね。はい、お、ルマットの正位置ですね。ルマットか。ということは、心は純粋で、そして自由ですね。今で、何かこの時にもこうあらねばみたいな、自分に対するこういう何かが拘束みたいなものがあったと思うんですけども、それをもう自ら解放してますね。で、とってもこの楽な状態になっていて、あなたとの可能性をこう見ている、そんな感じになってますね。プチルノルマンカードにも聞いてみます。はい、お、ムーン出てますね。はい、もうこれ本当に恋愛のカードです。私に言わせれば、ロマンス、あとこの方の感情、そして魅力、あなたに対する魅力っていうもの、を感じているっていうことを表していますね。はい、いい風に気持ちが移っていってますね。はい、では A の方、以上にしておきます。次、B のレディポルシャをお選びくださった方の分開いてまいります。ではこちら、一番今から遠い部分ですね。はい、デリケートとエフォートですね。はい、あー、なんか、はい、これはね、この当時ってお別れしたばっかりの頃かな。なんかね、少し小さく怒りも感じますね。なんかね、あなたにはこの対策の壁画を描くように、ひたむきに、このお相手なりにもうひたむきに真摯に、粘り強く、根気強く、諦めずに、コツコツと取り組んだって言ってるんですよね。まさに献身的な努力をした、もうこれ献身的な努力ってタイトルなんですけど、そういう思いが伝わってきます。で、描きたかった絵、この方がこの描きたかった絵っていうのは、かなりの対策で、こうあなたとお付き合いしていた時は、この目の前にあるこのほんの一部分ですよ、一部分の絵を、ご自分が持ちうる限りのスキル、これは人間関係のスキルなんですけども、を駆使して描いていたんだっていうことを伝えてくれてますね。で、本来はこの人の中では対策になるはずだったんですよ。それなのに、こんな落書きみたいな一部分だけで中途半端に捨て置かれたような惨めさが分かるのかっていうような、そんなことを言ってますね。例えばね、あなたがこの方を振ったのであれば、そんな感じに持たれてもおかしくないですよね。ただ例えばこの方があなたにそうしたのであれ、なんかね、どちらが別れを切り出したとかっていう、そういうのではなく、
この人の中にはそういう思いがあったってことなんですよね。なんかね、対策になるはずだったと、対策になるはずだったのにって、2人の絵ですよね。それがまるでこの落書きのようにみたいな、一部分だけで中途半端に捨て置かれた、そんな惨めさがわかるのかっていう、そういう、あなたにも何かピンときますか？はい、ちょっと次見てみますね。より今に近い部分ですね。はい、オープンアップですね。はい、これはね、やっぱりこの後ですね、悲しみとか惨めさでしょ、あとはね失望感とか怒り、そしてそれらに伴う痛みからハートを閉ざしていたっていうことを表しているんですよ。でね、やっぱり相当深い悲しみと、あと伝わってくるのがまた恐ろしい思いを味わうのではないかっていう恐れから、警戒心とかなんか緊張状態、ご自分をブロックしていたっていうことを伝えているんですよね。でももう過去形ですね。で、しばらくしてね、ここへ来てっていう感じなんですけども、ご自分の中にあるその、ご自分が作ったようなそういうブロックですよね。そのブロックの重さと、エネルギーがこううまく循環しないもんですから、その詰まりによってやっぱり不快感が伴うんですよね。でその不快感にもう持て余してる感じです。でやっぱりなんとなく日常生活にも支障ってあるんですよね。常に幸せじゃないっていうか、だからなんかね、やっぱり見えない存在とかの手助けもあったと思うんですけども、自然にそれが解放の方へと導かれたっていう風に伝わってきますね。合わせたこの手と手の間から光がシュッと出ていますでしょ。でね、なんかね、同時にもうこのシュッと光が出た時にはもうここ閉じてないんですよ。わーってこう広がっている、ブロックもこう取れていって、そしてエネルギーがまた循環し始めて、そんな感じが伝わってきますね。なんかね、同時にあなたとの関係に関して新たな意思がみなぎり始めているっていう感じ、そんなのが伝わってきますね。ちょっと3枚目も見てみましょうね。はい、あ、ラファーファンズになりましたね。もうこれは予想外の急変ですね。これすごい変化早いですね。これ感情のカードなんですけども、もう愛にあふれてますね。なんか急激な変化と成長ですね。この頃にはね、少しばかり、こんな言葉合うかな、なんか恨み節っていうか、一方的な、また、寂しさの裏返しなんですよね。のなんかそういう恨み節がね、を持っていたっていうか、泣き言というかなんて言うんでしょう、だったのが、それが許しに変わってるんですよね。これあなたが許されなければいけない立場だって言ってるんじゃないんですよ。この人の中で、あなたをこう許せてる。この時ほら恨み節ってるので、でそれが許しに変わってる。で光と愛が溢れてますね。被害者意識がぐっとなくなったんだと思いますよ。ここですごい素晴らしい成長をしたんだと思います。よっぽど辛かったんですよね、このご自分の中で設けてしまったそのブロックとエネルギーの詰まりっていうのが、だからもう解放せざるを得ない状態に導かれた、とってもいいことだったと思いますね。じゃあ次のマルセイユタロットも開いてみますね。はい、正義が逆位置で出てますね。はい、これはね、まだ決断しないっていうことですね。急激な変化はしているんですけれども、なんかね、感じるのはこのマルセイユタロットでは、このカムアン流では、これカルマとかダルマとかそういう意味もあるんですけども、なんか私が今回感じるのは、どんな行為も必ずそれにふさわしい報いを受けるというこのカルマの法則、どうもそういうのが引っかかっていて、ご自分なりになんかそれがこう解消されてこそっていうような、その時が来たらみたいな、そういうなんか理由があるみたいですね。で、その時が来たらっていうことで、まだ決断しないっていう、そういう感じですね。プチルノルマカード聞いてますね。はい、あ、よかった、クローバー出てますよ。クローバーはもう幸運です。幸運とハッピーでしょ。
すごくいいカードですよ。幸せな感情っていう、この先期待できそうですね。はい、それでは B の方以上にしておきます。次は C の官能を選びくださいました方の分開いてまいります。一番今から遠いところのお気持ちから見てまいります。ああ最近よく出るアパチュニティベコンズですね。これ恋愛関係に失望そして幻滅、希望はもう持たない、持てないというよりこの時は持たないって感じですね。で熱意も意欲ももうない。でこの時点ではですよ、もう誰ともですよ、もう心を通わせるような恋愛はできないっていうような状態になっておられましたね。心の状態ですね。これ感情のカードなので感情はそうなんですよね。まあ実はこの方はそんな人ではないんです。ここがもうみなぎるようなこのオーラが見えますでしょう。でもここはもうユニバースですよね。だから決してそんな人ではないんですけれども、この時の気分は気持ちもうそんな感じ、そこまでもう誰とも心は通わせるような恋愛はできない、それぐらい下向きになっていたってことですよね。ショックも大きかったんでしょうね。はい、で次を見てみますね。もう少し今に近づいてきてどのように変化をしているのか。はい、あ、これ強いカードですね。ダイアルカナです。これはディタッチは正義ですね。正義のカードですね。なんかねこう切り離してるんです、ここね、ここから。これはね、今回はね、あなたとの関係で起こった出来事をなんかご自分の感情を切り離した状態で公平に見直していたっていうことを言ってますね。この時期に、この頃に、ここから少し気持ちが変わってるんですよね。感情はここに、残したままというか、心が凍っていたので、私が思うに心が凍っていたから自然と感情を無視することになったんだと思いますよ。凍っててでここからなんか思わずひょうたんからコマの状態でいい発見があったんだと思うんですけども、なんかあなたとの関係におけるそのご自分の責任の部分とか、あなたの言い分とか、あなたの立場っていう風への理解が進んだんですよね。でね、白い鳩をパッとこう話してるんですけど、これはこの方のこのネガティブな思いがもう浄化されて、あなたとの関係を改善して新しいスタートをしたいっていう思い、それに変わってますね。その白い鳩です、この時のネガティブな思いは浄化されてますね。本当にちょっと一度落ち着いて感情はここに脇に避けてとか、そういうふうに考えたんじゃなくて、本当に感情が凍ってたみたいですね。でここに凍ってるもんだから、ここに残した状態でぼーっと思い出していた時に、ひょうたんからここまで理解が進んだって感じですねなんかちょっと微笑ましいですね。じゃあ次のカード見てみます。これも本当最近ってことですね。はい、あ、すごいリビルドですね。これはこれも大アルカナですよ。塔のカードなんですけども、もうズバリ関係の再構築、立て直し、それとかね、復元ですよね。そういう念をもう放っておられますね。この絵見てるともうなんか今回は分かるんですけど、もうこの瞳にこうなんか意志とか力とか情熱を取り戻しておられますね。でね、感じられるのはこの方と立て直し、これはあなたとの関係ってことですよ。とっていうのは立て直しに関しては、今後は成り行きに任せるようなそんなことはしないですね。もう塔を建てる土地選びから、設計から、塔の材質から、もうデザインから、もう倒れないように、ちょっとやそっとじゃ倒れないように、耐震に関してまでもう意識的に関わると思いますよ。もうそれぐらい強くて、今度は強くて、快適で素敵で安心できる塔って思ってますね。そんなのが伝わってきます。はい、マルセイユタロットにも聞いてみますね。はい、節制が逆位置で出てますね。これはね、こういう
今度はこの再構築をという時のこの意志、力、情熱がものすごい結構激しいんですよね。でその激しい感情がちょっと自分でもあってこう持て余すぐらいに沸き起こってくるので、あどうしようって感じで必死に抑えてる、うん、そうするとそれが、まあ、計らずも待ったをかける形になっているって感じですね、うん、でもそれでいいんだと思いますよ。この方のこの劇場で動いた場合は、やっぱりねこの方も分かっておられると思うんですけども、あのうまく調和がまだできないとか、お二人の思いをこの劇場だけで動いて今動いたらお二人の思いをこううまく調和させられないとか、あなたの気持ちとか立場っていうものをよく汲み取ってはあげられずに自分の独りよがりみたいになってしまう、うん、きっとさっきちょっと例えたんですけど感じたことを、その土地選びから何からこれから全部自分が決めるみたいな、なんかそういう独りよがりみたいになりそうなのを分かってるんですよね。あまりにも激しい思いなので、激しいですよこれ。なので、うん、今はギュッと抑える。でそれがまあいいと思います。待ったをかけてる、そんな感じが伝わりますね。ちょっとプチルノルマにも聞いてみますね。はい、あいいですね。これエンカーです。これ怒りなんですよね。もう関係をこうずっしりと落ち着かせようとか、普遍のものを作りたいとか、快適で安定感のあるもの、よりどころ、そういうふうな関係を築きたいと、そのように感じておられますね。うん、はい、では本日のリーディング以上にしておきます。どうご視聴くださいまして本当にどうもありがとうございました。いつもいつもあなたの愉快な時を応援いたしております。